白いテレビ前でお願いいたします。あ、楽しんでおかしい。はい、それでは全力でいきましょう。ポーズン。第12位はエントリーナンバー68番重岡翔選手。第11位エントリーナンバー81番中林雄一郎選手。第10位エントリーナンバー73番伊藤翔選手。第9位エントリーナンバー85番野口春樹選手。第8位エントリーナンバー74番板谷雄一郎選手。第7位エントリーナンバー77番坂野雄一選手。はい、ここでトップ6が決定いたしました。はい、それではトップ6第6位の発表です。エントリーナンバー71番川村和志選手。第5位エントリーナンバー62番佐賀孝之選手。第4位エントリーナンバー66番出光美希選手。ここでトップ3決まりました。エントリーナンバー59番小川浩二選手。さあ次の優勝が決まります。はい、それでは第2位エントリーナンバー55番市川浩二選手。下がる選手はエントリーナンバー58番浦林圭選手に決定いたしました。表彰式を行います。プレゼンターは日本社会人ボディビルフィットネス連盟望月秀明会長をお願いいたします。セテリカ様、ボディカラーリングサロン、ヴィーナス様、そしてアズリブ様より副賞が贈られております。はい、それでは、写真撮影を行います。選手の皆さんは、賞状を下に置いていただいてですね、少し中央に寄っていただきまして、お得意なポーズ決めていただければと思います。はい、メダルの向きですね、メダルの向き確認してください。はい、それではポーズです。70キロ以下170センチ超級優勝はエントリーナンバー58番倉林怜央選手に決定いたしました。今一度大きな口をお願いします。その後、優勝の倉林選手には大川藤井さんに進んでいただきます。はい、ありがとうございました。それではですね、優勝の倉林選手、もう少しお付き合いいただきまして、2位から12位の選手はここに退場となります。左側からお会場となります。大きな拍手をお送りください。それではですね、もう一枚写真撮影となります。カメラお持ちの方、もう一度準備をお願いいたします。そして、倉林選手はお得意なポーズを決めていただければと思います。はい、ありがとうございました。それでは優勝者インタビューさせていただきます。今大会の、感想と聞かせていただけたらと思います。まず
ずは、ステージの皆さん、運営の方々、このような素晴らしい大会ありがとうございます。応援の方々もお疲れ様でした。自分は、バズーカを奏ごと岡田隆先生のもとで、日々大学院で研究をしております。ホモサピエンスから今日ボディビルダーになれたんじゃないでしょうか。いや本当に、ボディビルは、を通して、皆様に感謝を伝えられることを、本当に誇りに、思います。今日は家族のみんなも見に来てくれているので、日体大ボディビルの応援も本当にありがとうございました。しれっと自分 YouTube を最近始めたのでよろしくお願いします。じゃあ皆さんトレーニングいってらっしゃい。お待ちください。